はい、どうもふめいだです。今回ですけど、ハチプーの使い方講座になります。こちらのね、ツムはですね、ピックアップガチャにラインナップされているというところで、まあ、紹介していきたいなと思っております。で、時間停止中につなげたツムが1になるというところで、時間が止まるんですよ、スキル使うと。まあ、その間に消したツムが全部チェーンにつながるというところで、まあ、ツム30個消せば30チェーンになるといった、そんな感じのねツムになっております。ではね、早速ねやっていきたいと思うんですけど、まあ、40チェーンとかをね簡単につけることができるんですけど、まあ、その辺をね、まあ、4.5 秒の間にそれが安定してできるかっていうとなかなか難しくてですね、まあ、ただですね、この方法、自分が紹介する方法を使うと簡単にできると、いった感じになっております。じゃあそのね紹介を、したいと思うんですけど、まあ、どうするかっていうと、ボムを使います。で、どう使うかっていうと、ボムがですね、隣同士に2つ重なってしまうと、まあ、ちょっとね消去数が減ってしまうので、まあ、例えばですね、上と下で離れた場所でボムを2個作るというのとか、まあ、左下と右上で作るとか、まあ、そういった感じで2個以上作ることで、その後ねスキル発動して消すことで、まあ、ボムを消すことによって、まあ、30チェーンが簡単にいくんですね。まあ、あとはね残ったもう3秒ぐらいでですね、ゆっくりね消すだけで40チェーン近くいくという感じでですね、まあ、その方法でやることでね、まあ、簡単にねコインが安定して稼げるということで、ね、まあ、ちょっとねやっていきたいと思います。まあ、稼げるって言ってもですけど、まあ本当に始めたばっかりの人なんかはですね、本当に、両積みだと思います。ということですね、まあこれでも見つけして、もうあとこれで40チェーンいくよ。ほら、強ない？強ない？強いっすよね。これ全部消し終わって、これ全部やっちゃって、あ、間違えた、いかんかった。ちょっとね間が空きすぎてね無理やった。でもね、そんな感じでこれも簡単にもういっちゃいますよ。消して、あとはもう消す、つなげるだけ。ほら、ほぼ40点でしょ、39で。うわー、今プーさん下から消せばよかった。おい、44チェーン。あとはね、高速で消すしかない。まあ、でもこんだけもうボム作っちゃえば、もうこんな余裕な時間があるんでね。これも40チェーン近くって、ほら、38チェーン。もう十分でしょ、38チェーンもあれば。ね。OK。これで、はい、これでもうほらこんな時間待ってる、すごいっしょ。あー微妙。あ、でもほら40チェーンぐらいいく、強いっしょこのツム。これでほら、あとは、うん、36チェーンか。最後に、はい、という感じでですね、まあ3000コインですかね。はい、こんぐらい稼げます。まあ、54使って、なんで、まあ、言うてですけど、まあ、こんだけ、いけるんですよね、スキルレベル2でです、まあ、スキルレベル1でもねいけます。これは本当に効果時間 4.5 秒で、自分実際ボムね、2つ消してあんだけ時間余ってるんで、まあ、スキルレベル1でも全然こんぐらい稼げるというツムでですね、まあね、はい、始めたばっかりの人が使う分にはね、もう本当に結構コインが稼げるツムになっております。ノーアイテムでもですね、多分2000コインぐらいはいくと思います。ですのでね、まあ皆さんね、よかったらね自分のこの方法を使ってみてね、まあちょっとねチャレンジしてみてはいかがでしょうか。それではね、
今回はね、ハチプーの使い方講座になりました。よろしければチャンネル登録、高評価お願いいたします。ご視聴ありがとうございました。失礼します。